プロ2でございます。めちゃくちゃかっこいいね。いや、すごくない？もう始まってる？モンキーヘブンです。本日はインスタ360エースプロ2のご紹介をしたいと思います。インスタ360から発売されました新型のアクションカメラインスタ360エースプロ2でございます。この動画で取り扱うメインの題材はこの先月発売された GoPro Hero 13と DJI Osmo Action 5 Pro、 この2つのカメラと比べて ACE Pro 2はどういった映像が撮れるのかという点を中心にご紹介したいと思います。特にバイクに乗る人に向けてこういったところが優れている、こういったところが劣っているというところをご紹介できればと思います。早速走行動画を見てみましょう。いきなりなんですが夜間の撮影の動画の比較をしていきたいと思います。いきなり夜間の暗いところでの映像の比較をするのかって思いましたが、正直言って昼間の映像、明るい場所での映像ってこの各カメラそんなに差が出ないかったです。なので今回はこの暗いところでどれだけ綺麗に撮れるのかっていうところを最初に見てもらおうかなと思ってこちらを見ていただけます。どうぞ。はい、ということで夜間の映像を見比べています。左から DJI、 真ん中がインスタ360、右が GoPro ということで、どれも 4K30fps の設定で撮影しています。パッと見で分かりやすいのは GoPro がすごく暗いということですね。全然違いますね。インスタ360エースプロ2がピュアナイトモードという夜でも綺麗に撮影できるモードと、アクション5 Pro はスーパーナイトモード、対して GoPro はそういった夜間撮影に適したモードがないので普通の 4K30fps で撮影しています。DJI とインスタ360は割と似たような明るさというか綺麗に撮れてるんですが GoPro が明らかに暗い映像になっていますね。一概に明るいからいい映像というわけではないんですけど、なんですが単純にどっちが綺麗な映像かと言われると、インスタ360か DJI、 この2つの方が綺麗な夜間のツーリング映像になっていると思います。これはちょっと一回 GoPro さんは外れてもらってACE Pro 2と Osmo Action 5 Pro の比較の映像に切り替えましょうか。どちらも綺麗な映像ですね。やっぱりなんか甲乙つけがたい感はありますけど、ちょっと細かいとこ見ていきましょうか。難しいな。あんまり街灯がないところでも明るく映せてるのは ACE Pro 2かな。そう、こういうところ。いや、アクション5 Pro はちょっとノイズが今乗ってたけど ACE Pro 2は乗ってないね。でも Osmo Action 5 Pro のこのシャープな感じも好きなんだよな。キリッとしたシャープネスがかかってるというか、これは好みだろうね。でも全体的に ACE Pro 2の方が明るいで ACE Pro 2の方が暖色寄りであったかい感じのホワイトバランスになってますね。実際に肉眼で見るのに近いのはインスタ360の方じゃないかな。Osmo Action 5 Pro は加工された状態で見せられてる、だから綺麗に見えるんだと思うけど、いやーでもこれ好みだな。いやどっちも綺麗よ。すっごいね暗いとこの持ち上げ方。
はい、ということで夜間の映像の比較でした。いやー難しいですね。GoPro さんは1回置いておいて、インスタ 360AS Pro 2と Osmo Action 5 Pro、この2つの機種の夜間撮影モードの綺麗さに関してはどちらも甲乙つけがたいです。強いて言えば AS Pro 2の方が全体的に明るくは撮れていました。特に街灯がない場所、暗い場所で明るく撮れるのは AS Pro 2の方でした。あとはホワイトバランスの色味であったり、その映像のシャープさ、その差がありましたけど、その辺はもう個人の好みになるんじゃないかなと思います。とにかくナイトツーリングで動画を撮影したいのであれば AS Pro 2または Action 5 Pro どちらを選んでも間違いではないと思います。続きまして、昼間の撮影ですね。こちら比較してみたいと思います。これは最初に言っておきますけど、あんまり3機種変わりないです。どれもみんな綺麗に撮れます。ということで、日中の明るい撮影の比較ですね。この時の撮影の設定は 4K60fps HDR モードで撮っています。この3つのカメラの映像にあまり差はないです。どのカメラもめちゃくちゃ綺麗に撮れています。ホワイトバランスがそれぞれのカメラで違うかなと思います。夜間の走行映像でも感じたんですが、 DJI Osmo Action 5 Pro はやっぱり青っぽい映像になってますね。逆にインスタ 360AS Pro 2は割と GoPro に近いような色味ですね。肉眼に近いというか、昼間の映像はどのアクションカメラも綺麗に撮れますね。どれ選んでも間違いじゃないと思います。その手ブレ補正とかも含めて。次、これ個人的にはというか、バイクに乗る人にとってはすごい大事な比較ポイントなんですが、音質ですね。このアクションカメラに内蔵されているマイクでどれだけいい音で録音ができるのかという点を検証するんですが、先に言いますが、これはインスタ 360AS Pro 2の圧勝です。このもっこりの中に何が入っているかというと、風切り音を防止するようなスポンジみたいなのが入ってるんですね。これがあることで大幅にアクションカメラの宿敵である風切り音を防止することができるというのが、AS Pro 2のすごいところです。HDR モードの撮影した映像がどれぐらい違うのかというのを確認したいなと思って今撮っております。寒い HDR モードの撮影した映像がどれぐらい違うのかというのを確認したいなと思って今撮っております。寒い HDR モードの撮影した映像がどれぐらい違うのかというのを確認したいなと思って今撮っております。寒いで、バイクに乗っている時以外の撮影も実はしていて、暗所の撮影テストとマイクの録音のテストをしています。バイクに乗っている時以外もどう撮れるのかっていうのをですね、検証して、3つの機種の違いを見ていきたいと思っています。風は今ちょっと吹いてるんで、もしかすると風切りはちょっと入るかもしれないですね。ちょっとバイクに乗ってる時以外もどう撮れるのかっていうのをですね、検証して、3つの機種の違いを見ていきたいと思っています。風は今ちょっと吹いてるんで、
しかすると風切り音ちょっと入るかもしれないですね。ちょっとバイクに乗ってる時以外もどう取れるのかっていうのをですね、検証して、3つの機種の違いを見ていきたいと思っています。風は今ちょっと吹いてるんで、もしかすると風切り音ちょっと入るかもしれないですね。オズモアクション5 Pro も風切り音は結構防ぐんですけど、やっぱりデジタルで処理してるんで、声もなんか変な感じで録音されるんですよね。音質に関してはACE Pro 2が最も優秀だという結論です。元ブロガーさんとか外部マイクをアクションカメラに取り付けて録音をするっていう方だったら関係ないんですけど、アクションカメラ単体で綺麗に映像と音を撮影したいっていうことであれば、Insta360 ACE Pro 2は非常におすすめのカメラとなっております。はい、ということでまとめに入りたいと思います。Insta360 ACE Pro 2と DJI GoPro それぞれの映像と音質を比較しました。やっぱり夜間でも映像が綺麗に撮れるっていうのは Insta360 と DJI この2機種です。で、その中でも音が綺麗に撮れるという点でいうと圧倒的に Insta360 ACE Pro 2でした。はい、個人的には一番バイク撮影におすすめできるカメラがこちら Insta360 ACE Pro 2と思います。やっぱり音が綺麗に撮れる、風切り音が入らないアクションカメラって画期的だなって思いますね。そこがかなり評価しているポイント。バイクに乗ってる時もそうなんですけど、こうやって自撮りで撮影してる時にちゃんと声を拾って風切り音も入らないって、そんなアクションカメラ今までなかったし、なんか無敵じゃない？ということで Insta360 ACE Pro 2のご紹介をさせていただきました。この動画が良かったなと思われる方はチャンネル登録、そして高評価は別にしていただかなくてもいいんですが、この動画の概要欄に貼っている Insta360 の購入ページに飛んでいって Insta360 製品を買っていただくと私にキックバックが入るという話になっておりますので、ぜひそちらから商品を購入してください。それだけよろしくお願いします。以上、モンキーヘブンでした。また次回の動画でお会いしましょう。やっぱりね、バイクに乗ってる時だけですかね、こう生きてるっていうことを実感するのは。やっぱり何者にも変えられない充足感、それがやっぱりバイクにはあると思うんですよ。それが僕はバイクから追い